どうも、ゆっくり霊夢です。どうも、ゆっくり魔理沙だぜ。私、公務員試験を受けたいの。いきなりどうしたんだ？私の友達が市役所に就職したんだけど、保証が充実していて有給もしっかり取れるみたいなの。確かにそういうイメージはあるな。実際は配属によってまちまちらしいから、絶対ではないが。それに私って愛されキャラでしょ？市民の人たちのアイドルになれるかもしれないし、私にぴったりの仕事だと思わない？そっちが目的だったのか。だが、公務員というのは誰でもなれるものではないし、試験に合格しても精神を病んで辞めてしまう人も少なくないんだぞ。そうなの？てっきり夢のような職場だと思っていたけど、実際、市議会議員になったのはいいが、精神を病んでしまって、殺人事件を起こした人だっているんだ。そんなことがあったの？詳しく知りたいわ。それじゃ今回は、市議会議員が起こした殺人事件、千葉一家4人殺害事件、を紹介するぜ。それでは、ゆっくりしていってね。この事件は2018年5月13日に起こったぜ。千葉県に住むある一家4人が居酒屋に来ていたんだが、その母親の兄である、小田元夢が、個室にいた一家を包丁で襲ったんだ。つまり、犯人は妹とその家族を殺したってこと？ああ、小田本人と、妹家族が入店して10分ほど経った頃、まず、父親を切りつけ、続いて6歳の長女さらに妹である母親、最後に1歳の次女の順番で切りつけていったぜ。一人一人に対して強烈な殺意を感じるわね。彼らは無事だったの？その後、一家4人は病院に運ばれたが、長女は死亡してしまったんだ。長女をかばっていた父親は太ももに大きな傷ができ重傷。次女をかばっていた母は腕を複数回切りつけられ重傷。次女はかばわれていたためか軽い怪我で済んだぜ。そんな小さい子供まで切りつけるなんて許せないわね。でも、普通の間柄なら、こんなことはまず起こらないわよね。彼らには何か因縁があったの？それじゃあ、これから犯人の生い立ちを含め、事件の詳細を紹介しよう。小田は千葉県で生まれ中学は地元の公立中学校。高校は千葉県立幕張西高等学校を卒業したんだ。両親と妹が一人の4人家族だったぜ。子供の頃はどんな性格だったの？どちらかというと温厚なタイプだったようだ。事件を起こすようには見えない人物だったそうだぜ。そういう殺人犯もよくいるわよね。そんな人を殺人に駆り立てるなんて、何があったのかしら？そして小田は大学に進学するぜ。大学は東邦学園大学の音楽部声楽科だ。音楽部ということは音楽に興味があったの？東邦学園自体音楽を志す人たちには、有名な音楽大学だからな。卒業生の中には現在でも活躍しているような、有名人もいるくらいだぜ。ということは一筋縄では入れない場所ってことね。彼がよく勉強していたことが伺えるわ。大学を卒業後小田は日本で、バリトンオペラ歌手として活動するぜ。さらにイタリアにも2年間留学して、サンタキアーラ国際音楽アカデミーも、修了しているんだ。国を超えて名を轟かせているということ？相当優秀な人だったようね。2004年にはイタリア声楽コンコルソで入賞。2006年には大阪国際コンクールでエスポワール賞も受賞したんだ。音楽界でとても有名な人なのはわかったけど、どうして彼は政治家になろうとしたの？始まりはある人物からのスカウトだ。2009年に民主党に在籍していた衆議院議員の田島かなめという人物が小田に選挙に立候補するように進め支援も行っていたぜ。その甲斐もあって彼は2009年に行われた千葉市議選で当選したんだ。2009年といえば民主党が政権を握っていた年よね。それならなおさら民衆の支持も厚かったでしょうね。田島議員は菅総理の時代に経済産業省の大臣政務官を務めていた人物だ。それだけ信頼のおける人物からの推薦で、なおかつ有名人である、小田は選挙でもかなり有利だったぜ。芸能人とか有名な人は、立候補すると当選しやすいものね。でも、音楽の実力と、政治の実力は全く違う分野のものじゃない？音楽家の彼が政治の世界でうまくやっていけたの？初めのうちはうまくいっていたみたいだな。もともと誠実な性格であったことから、市民からも支持されていたんだ。さらに音楽サロンの経営者をしたり、オペラ歌手としても活躍していたぜ。政治と音楽って一見真逆に見えるけど、それがうまくマッチして個性になったのね。声楽ができる人なら、演説で人前に立つのも得意そうだわ。それに2011年には東日本大震災があったが、そこでも小田は活躍したんだ。復興支援に力を入れ、チャリティコンサートなども行っていたんだぜ。ここまで民衆に尽くしてくれる人なら、応援もしたくなるわね。それから経済的にもかなり潤っていたようだ。千葉市議員は日本で有数の収入の高さを誇り、オペラハウスの経営なども合わせて、
年収は1200万円を超えていたぜ。ものすごくお金持ちじゃない。将来は遊んで暮らせるわね。しかし、そこから彼の人生は一気に転落してしまうんだ。そういえば小田は犯罪者だったわね。華やかな経歴から忘れてしまいそうだったけど、一体何があったの？それを詳しく見ていくぜ。小田の人生に曇りが見え始めたのは、2013年3月のことだ。小田は父親に暴力を振るったんだぜ。どうしてそんなことをしたの？一見華やかだった彼の生活だが、実際はストレスが途絶えない日々だったようだ。そうだったのね。収入はすごいけど、政治家ってストレスが溜まりそうだわ。音楽家だった小田にとっては全く新しい分野だしなおさらよ。そのことから彼は精神を病んでしまい、当時66歳だった父親をスチール製の棒で、殴ってしまったわけだな。今までのイメージが一気に覆されるわね。お父さんは大丈夫だったの？父親は左腕に全治3週間の打撲を負ったぜ。小田は傷害容疑で逮捕されたが、刑が下されることなく起訴猶予となったぜ。暴力事件を起こしたのにどうして？小田の父親は彼の名誉が傷つくことを恐れ、被害届を取り消したんだ。優しいお父さんだったのね。でも、父親は許しても世間は許してくれないぜ。なんせ人を金属の棒で殴ったんだからな。殺人事件になってもおかしくない内容だ。ということは懲戒免職されたの？いや、2期目の任期満了までは活動を続けたぜ。それでも、世間からの評判が落ちたのは事実だ。小田が父親に暴力を振るったのは、ストレスによる精神疾患が原因だ。父親を殴る前からその兆候は見え始めていたぜ。精神疾患といっても色々あるけど、具体的にはどんな病気だったの？統合失調症だぜ。強い妄想や思い込みにとらわれ、幻覚や幻聴なども起こる恐ろしい病気だ。例えば、道端で人が笑っていたら、自分のことをあざ笑っているのだと、思い込んでしまうようなケースが多いぜ。それは辛いわね。本人も病気だって気づくのは難しそうだわ。2013年頃から小田は、挙動不審な行動が目立つようになり、それは家族や職場の人たちも認知していたようだ。周りの人が気づいても、あなたは病気、だなんて言いづらいし、言ったとしても、信じてもらえるとは限らないわよね。家族は心配して精神科の受診を勧めたが、小田は受診しなかったようだ。受診してはっきり診断結果を、出されたら仕事にも支障が出そうだわ。でも、放置して悪化して父親を殴ってしまったのね。暴力事件は本当に突然起こったんだ。彼は家族と仲が悪いわけでもなかったからな。それが精神疾患の恐ろしさを物語ってるわね。そして事件後初めて病院で診察を受けたところ、一過性の妄想性障害統合失調と診断されたぜ。ようやくそれが分かったのね。それなら薬を飲んで療養するしかないわ。しかし彼は仕事を無理に続けていたんだ。入院した時期もあったが、病気の特性上簡単には治らず彼は日々苦しんだぜ。本人も周りも大変だったでしょうね。そしていよいよ事件当日を迎えてしまうぜ。2018年5月13日、小田は自身の誕生日パーティーを口実に、妹一家4人を居酒屋に呼んだんだ。理由は何でもいいけど、ちょうど誕生日が近かったから口実にしたのかしら？おそらくはな。その後、小田は子供の頭を撫でよう、とするも嫌がられ父親に止められるんだ。すると突然逆上しバッグに隠していた包丁を取り出し、妹の家族4人を包丁で殺傷したわけだぜ。繰り返しになるが長女は死亡、父と母は重傷、次女は軽傷を負うという大惨事になったんだ。本当に突然の出来事だったわね。でも家族と仲が悪かったわけじゃないんでしょ？どうしてこんなことをしたの？それを含め警察は捜査を開始したぜ。この事件で特徴的だったのは、子供2人が執拗に狙われたことだ。両親も怪我を負ったが子供を守るために、負傷してしまった様子だったんだぜ。子供に何の恨みがあったのかしら？撫でるのを嫌がられただけでこんなことをしたの？小田は、全員を殺害するつもりだった、と供述したぜ。子供を執拗に狙い、後で両親を殺害するという想定をしていたんだ。罪もない子供だけを狙うなんておかしな話だもんね。でも家族に何かしらの恨みがあったのは事実なのよね？それもわからないんだ。何せ小田は統合失調症だからな。妹家族が冷たく当たったり危害を加えたとも想定できるが、小田が勝手に被害妄想を膨らませた可能性もあるんだ。難しい問題ね。妹夫婦が公務員で考え方が固く、精神疾患をよく思っていなかったとは言われているぜ。これじゃあ差別になってしまわない？精神疾患の人を理解して、支援している公務員もいるはずよ。あくまで仮説だぜ。ただ、小田が父親に暴力を振るったのは事実だ。それはどう考えてもマイナスな印象になってしまうんじゃないか？確かにそんな人を理解するというのは、
相当心が広くないとできないわね。小田の裁判で争点となったのは、計画的な犯行だったかということだ。他に殺意の有無や、精神疾患の影響も争点となったぜ。事件当日はめちゃくちゃに包丁を振るったのよね。犯行の動機も子供に触るのを嫌がられて、イラッとしたからって感じだわ。だったら計画性はないように見えるけど。しかし、居酒屋を予約してまで家族を、呼び出したのも事実だ。しかもわざわざ個室を選んで、犯行がわかりにくいようにセッティングしたぜ。確かに、本当にお祝いがしたくて呼んだ。というわけではなさそうよね。しかも包丁をカバンに忍ばせていたぜ。となると、初めから、犯行を計画していたように見えるわね。だから結論として、犯行は計画されていたとされたんだ。続いて争点となったのは殺意の有無だ。あんな残虐な殺し方をしたんだもの。相当な殺意があったんじゃないの？確かに犯行の動機は、妹一家が自分を邪険に扱ったことや、子供の頭を撫でようとした時に、拒否されたからというものだ。しかし、彼は統合失調を、患っていたのも事実なんだぜ。そうね。家族からの扱いが悪いからっていう、理由はあまりにも小さい気がするわ。小さな出来事が、症状によって巨大な恨みになった可能性もあるわね。妹家族が彼に、どんな言動を取ったかは記録されていないぜ。だから小田本人の証言から、推理するしかないが統合失調症のみだ。話すことが事実かも、わからないという状況だったんだぜ。これまた断定ができない状況ね。しかし事実関係を見ると、明確な殺意があった可能性は高いんだ。遺体の損傷状況や被害者の傷跡を見れば、殺すつもりで襲いかかったと十分に推測できたからな。結果として、殺意は認められたぜ。最後に争点となったのが、小田本人の責任能力の有無だ。精神疾患がある人に、どの程度の責任能力があるのかって話ね。小田は統合失調による入院歴もあり、捜査中は目の焦点が合っていない様子だったぜ。このことから警察は責任能力についてかなり慎重に調べたんだ。目の焦点が合っていないほどのレベルだったのね。だとすると責任能力についても怪しくなってくるわ。統合失調症による妄想が、この事件を誘発した可能性は高いんだが、一方で小田は居酒屋を予約する、という計画性も持っていたぜ。包丁も持っていたわけだし、その場でパニックになったとは言えないんだよな。計画的な犯行ではあったけど遡って考えると、妹一家に恨みを持ったこと自体、病気が原因だったと言えるんじゃない？それもそうかもしれないな。だが、居酒屋という場所を用意して包丁を持ち込むというのは、とてもじゃないがパニック状態の人間のできることじゃないぜ。そう言われればそうね。でも、犯行内容というか包丁を出したきっかけは病的だわ。どう判断されたのかしら？もろもろの要素を踏まえた上で、当時の小田に責任能力がなかったとは言えないが、低かったと結論付けられたぜ。この事件は世間を大いに震撼させることになったんだ。最後に世間の反応を紹介するぜ。有名人だった小田が一気に殺人鬼になってしまったんだもんね。世間にとっては衝撃だわ。この事件でよく言われるフレーズは、一寸先は闇、だ。輝かしい人生を送っていた、小田が一気に転落してしまったことを表す、ぴったりのフレーズだよな。本当にぴったりね。民主党や市議会に対する不信感を、口にするコメントもあったぜ。さらにメディアも批判されたんだ。小田を特集した番組ではオペラの映像を流すなどして、彼の心象が良くなるように操作していたんじゃないかとな。いろんな意見が出たってことは、それだけ衝撃的だったのね。事件の概要は以上だな。音楽活動もしながら、市議会議員として活躍していた小田が、ストレスに揉まれ殺人事件を起こしてしまったわけだが、霊夢はどう思った？彼はもともと穏やかな人間だったのよね。それをここまで変えてしまう政界の恐ろしさを感じたわ。もちろん政治の世界や、公務員が全て悪だというわけじゃないぜ。善良な人もたくさんいるはずだ。しかし音楽家の小田にとっては合わない環境だったのかもな。それに精神病というのも恐ろしいわよね。本人が大変なのはもちろんだし、周りが理解してあげようと思っても、暴力事件や殺人事件を起こしてしまえば、そうはいかなくなるもの。もっと早い段階で受診して適切な治療を受けていれば、この悲劇は未然に防げていたのかもしれないな。小田には病気を治してもらってから、しっかり罪を償ってほしいわね。今回の話はどうだった？安易に公務員は楽な仕事だと思っていたけど、本当はとても大変な仕事だったのね。人によって違うだろうが、公務員試験を受けないといけないぜ。まして政治家として立候補するなら、
それなりの覚悟も必要だ。それでも頑張って、活動している人たちはすごいわね。公務員や政治家は、ネットで叩かれがちだけどもっと評価してほしいわ。彼らのおかげで、私たちの生活も成り立ってるんだしな。仕事とストレスは切っても切れない問題だけど、今は支援してくれる機関も、たくさんあるからうまく活用していきたいわね。もし精神的に異常を感じたら勇気を持って精神科に、受診するのもいいかもな。というわけで今回は、千葉一家4人殺害事件、について紹介したぜ。それでは、次回もゆっくりしていってね。